今あの竹原焼きって言って、あの中にあの酒粕を練り込んだあのお好み焼きを、あの多分竹原でしか食べれないお好み焼きが、おすすめですね。これあの地元の秋津さんの牡蠣を使って、その朝採れたてのをね、そのまま持ってきていただいて、あの新鮮なうちに、お出ししてます。今年で44年目のお店で、地元の人に愛されるお店を目指しています。西明水産です。牡蠣屋と魚屋とやっております。魚屋は毎日生きた魚が泳いで入ってきます。そして牡蠣も自分のところで作ってますんで、大きな牡蠣ができました。ここは瀬戸内海の中でも最も島の数が多いところです。毎朝地元の漁師さんが取った魚を料理させていただいております。料理とそして露天風呂、外の景色が見えるお風呂が自慢の宿です。平成6年の7月に開業したホテルで、今年で22年になります。やはりこの景色ですね。本土から見た景色と島から見た島の景色はまた違います。瀬戸内海そして大崎上島の魅力を発信し続けるホテルです。右側の方に造船所のクレーン群が見えると思いますけれども、今治造船とかシンクル島ドックとかね、まさに今治の街です。四国はもうすぐそこに見えます。